はい、ということで、ハレー彗星ということで、75.32 年、周期で地球に接近する短周期彗星ということで、地球から肉眼で簡単に観測可能な、周期彗星であるということです。人によっては、生涯で2度見ることも可能であるということです。多くの周期彗星の中で最初に知られた彗星ということで、古来多くの文献に記録されているため、人類に最も馴染み深い彗星とも言えます。前回1986年2月に回帰し、次回は2061年夏に出現すると計算されております。発見されたのが紀元前240年の6月古代、あるいは1758年12月25日264年前ということになります。発見者は不明です。軌道計算を行ったらエドモンド・ハレーという方で、まあ、その方からハレー彗星という名前を取られております。ジオット・ヤベガによる、探査によりまして、ハレー彗星の表面や構造というのが明らかになりました。ハレー彗星では他の彗星と同様に太陽に近づくと水や一酸化炭素、二酸化炭素との、沸点の低い、揮発性物質が、核から、消化する。これにより彗星のコマというのは、10万キロに、まで発達する。このような、氷の蒸発から微粒子の、またすとですけども、これが放出されまして、コマ中のガス成分は太陽光を吸収した後再放射、これは蛍光と同じ原理ですね。ダストは太陽光を散乱させるということです。この過程によるコマというのコマに、見えるようになると。コマ中のガスの分子の一部というのは、太陽風による紫外線放射によりイオン化しております。このイオンというのが長い尾を形成し1億キロに及ぶということも、言われております。太陽風が、変化すると尾の一部が、核から完全に離れて分離することもあるということですね。ハレー彗星のコマが大きいのに対し核は小さく 15.3km×7.22km×7.22km ほどしかないということですね。その形ではピーナッツの殻に似ているということです。質量も 2.2×10⁴ kg と小さく、密度が 0.6g、立方センチメートルということで、まあ、ダブルパイル天体のように小さな粒が、集積してできたということが示されています。地球の望遠鏡からの、コマの観測ではハレー彗星の自転周期が、7.4 日と、示唆されてましたけども、探査機による観測では52時間とまとめられております。ハレー彗星の自転というのは複雑になっている可能性があります。ハレー彗星の、フライバイのミッションでは表面は、25% しか撮影されていませんが、丘陵、山、そして尾根、くぼ地というのが発見されまして、さらにクレーターも一つ発見されています。ハレー彗星は円形彗星やホームズ彗星のような他の周期衛星の中では最も活動的で、対数スケールによりますと、数量を比較すると1から2のほどの違いがあるというくらい、活動的であるということです。探査機の観測から核から放出されるガスの組成というのは、水蒸気が 80%、 一酸化炭素が 17%、 二酸化炭素が 3-4%、 炭化水素、微量とされてきましたが、 ESO の見解では、一酸化炭素は 10%、 二酸化炭素は 2.5% で、メタンやアンモニアも微量含まれていると考えられております。微粒子ジャストはこのように主に太陽系外でも多い炭素、水素、酸素、窒素、それに、地球の岩石などに見られるケイ素などで、構成されているということです。だがこの微粒子ダストには検出できる限界というのがありまして、 1ナノメートルまでしか、検出できないということでございます。ハレー彗星に含まれる H2O、 水ですね。水の中の水素の重水素の割合というのは、初めは、ハレー型彗星が地球を水で運んでいたと提唱されていたためと、地球の海と同じ程度と考えられていましたが、ハレー彗星の頃水の重水素の割合というのは、地球の水、海の水よりも高いことが分かっていまして、つまりハレー型彗星が地球に水を運んだわけではないということでございます。
ジオットのハレー彗星の観測では、フレッド・ホイプルの、汚れた雪玉、モデルが正しいということが明らかになったと。このモデルでは、彗星が元からもともと氷からなる天体で物体で、太陽系の内部に近づくにつれて太陽により温められ、表面の氷が昇華してガスとなり、揮発性物質からなるかガスが放出され、コマを形成するというものです。ジオットによる観測では、これに一部修正が加わったものの、大型、大抵正しいことを証明したということでございます。ハレー彗星のアルベドというのは0.04プラスマイナス0.01しかなく、太陽の光をたった、4プラスマイナス1%しか反射しません。石炭のように炭素からなるとも言われています。このようにハレー彗星というのは、地球から見れば白く見えるもの、実際には真っ黒です。汚れた雪玉の蒸発する温度は、アルベルトが高いところで170ケルビン、低いところでは220ケルビンということです。ベガ1号機による探査では、表面温度は300から400ケルビンとされて示されていましたが、これによりハレー彗星で活動的なのは10%程度であるということです。なので、その他は残りは黒く熱を保っているという状態です。汚れた雪玉というのは、雪の積もった汚い玉というのが近しいということでございます。ということで、今回の動画は以上となりますけども、次回もハレー彗星についての解説を引き続きしていこうかなと思いますので、今回はここまでです。宇宙に関するね、話っていうのはまだまだしていくわけでございますけどもね。ハレー彗星ね、おそらく3パート4パートくらいに分けますかね。今回はその概要と、そしてその軌道ですね。そして軌道のケース、軌道の、軌道というか、組成についての話をさせていただきました。次回は軌道の話をね、していきたいなと思いますので、そちらもぜひ、見ていただければなというふうに思っております。最近登録者が増えてきてまして、結構ね、モチベーションは上がってきてるという印象でございます。一応毎日、動画投稿してますけども、もし仮に抜けたとするのであれば、忘れたというわけではなく、それは単純に日にちが空いてしまったということで、なので長い目で、見ていただければなと思いますので、どうぞよろしくお願いいたします。ということで、宇宙に関するニュースというのも、随時更新させていただく予定です。ご視聴ありがとうございました。